どうもー、まさやんくんの言ってることチャンネルにようこそということで、今回はですね、アンプシミュレーターは結局真空管アンプを超えられないかもということでお話ししていきたいと思います。先週に出した、なんか僕真空管アンプに再度また目覚めましたっていう、動画の続きみたいな感じでございます。はい。似たようなことを言うと思いますけども、ちょっと新情報もあります。はい。で、まあ、結局ですね、そのアンプシミュレーターってまあめちゃめちゃ便利なものですよ。そのマルチエフェクターに入ってるアンプシミュレーターとか、まあこういうね、ドリーム65みたいな単体のアンプシミュレーターとかね、いろいろ使いました。まあもちろんめちゃめちゃなんか20万、30万するようなね、高額なやつは使ってないですけどね、ケンパーとかね、クワッドコーテックスとか、そんな高価なやつは使ってないですけども、まあ、そこまで使わずとも、やっぱりアンプシミュレーターってすごいいいよと、本当に実機に近い音が出るものもあれば、お手軽にね、アンプの音を再現できるという面ではとても良いものだと思いますし、昨今のこのデジタルの進歩によってさらにね、拍車がかかったのではないかなというような感じでございますが、真空管にはですね、これ真空管に僕ハマってた時にもね、同じようなこと言ったと思うんですけど、その真空管にはですね、その言語化できない良さがあるのではないかなというようなことを思っております。でね、これ二つあるんですけど、デジタルってね、0と1の集合体なわけですよ。まあ、このね、動画を YouTube で見られてる時点、スマホで見られてる時点で、全部デジタル化されて、0と1の世界になってるわけなんですけども、例えばね、DTM とか、やる方であれば、わかると思うんですけど、オーディオデータのその波形をめちゃめちゃ拡大していくと、最後線グラフみたいな、棒線グラフみたいな、点と点をつなぐ線になるじゃないですか。だから結局、その解像度をめちゃめちゃなんて言ったらいいかな、点と点の距離を短くすると、その生のデータに近づいていきますけども、やっぱり、所詮、0と1で表現しているわけですよ。で、これ分かりやすい例として、円周率、これずっと僕言ってるんですけど、円周率があると思うんですね。で、円周率っていうのは要するに、五角形より六角形、六角形より七角形の方が円に近いじゃないですか。で、そのすごい何百角形とかにして、どんどん円に近づいていくんですが、それでは、結局円にならないわけですよ。なぜ円にならないかというと、その円周率がね、今、そんなに僕別にすごく詳しいわけじゃないですけど、その円周率が終わらないということで、その多角形にどんどんしていっても最終綺麗な真円にはならないというところなんですね。で、それがデジタル。で、アナログっていうのは、その円っていうものを、表現できてしまうわけですよ。例えばそのレコードとかでね、録音するときって、溝をどういう作り方してるか僕はあんま知らないんですけど、多分その溝を掘っていくわけじゃないですか。その溝の掘り方ってめちゃめちゃ、なんていう、その0と1じゃない、そのすごいアナログな感じじゃないですか。そういうところがその真空管アンプにもありまして、いわゆるその音的にも、その多角形、ものすごい綺麗な高きを作るよりも、その真弦、綺麗な弦を聴いた方がやっぱり音がいいと。で、やっぱり人間って鈍感なようで敏感なので、そのすごい多角形でほぼ円に近いんですけど、その真弦とその多角形で円を真似たのをやっぱ聞き分けられるんでしょうね。だからちょっとやっぱりなんか違うと思ってしまうと思うんですよ。で、もう一個が周波数の問題。ものによってはいろいろありますけども、一応その CD の44.1 と20のこの周波数の中で CD ってできてるんですけど、もちろんそのアンプシミュレーターでその幅をね、大きく超えてるものもあるんですが、もちろん自然界の音ってそこだけじゃないわけじゃないですか。でも人間の波長範囲ってそこしか聞こえないので、そこで CD とか収めてるわけなんですけど、その真空管アンプってそういう制限が全くないんで、人間が聞こえない音も出てる可能性というか、出てると思った方が自然ですよね。だからそういう感知できない部分に訴えかけてくる。その円をシミュレートした真円に限りなく近いけど、真円じゃないかったりとか、聞こえない音が鳴ってたりとか、オカルトみたいな話になってきますけど、そういう認知できないけど、訴えかけられるものがあるんじゃないかなというふうに思います。で、先日ですね、そのギタリストの友達が来てまして、僕のね、この YouTube を見てくださってるらしいんですよ。で、そのいろいろ機材をね、実際弾いてみたいということで、まず何から弾いたっけな。まずこれか。これ見えてますかね。トーンマスター。を弾いて、おー、ええやん。っていうみたいな感じ。で、ドリーム65。で、ええやんみたいな感じ。
やっぱりアンプシミュレーターもなかなか良くなってますね言うて、でこのポジティブグリッド、これもええやん言うて、弾いて、まあおおむねねすごく良い感じですねってなったんですけど、最後これ弾いたんですね。あの先週の動画でも出てきたこれを弾いたら、あれやっぱり音はチープですよ、すごいそのめちゃめちゃねアンプシミュレーターですごいそのお化粧した綺麗な音ではないんですけど、やっぱり何かが違うんですよね、このオールチューブのこの安い真空管アンプだと。特にギタリストであればだろうし、自分でギター弾く人であればなおさらやっぱり伝わると思うんですよね、その違いって。でやっぱり真空管の音がみんな好きなんだなっていうような感じがいたしました。で、ちょっとね、で、ちょっとこう、大きい話になりますけども、まあ、今後その AI がね、広まっていくじゃないですか。こう、テクノロジーがどんどん進化していくでしょ。で、これを撮ってる時にね、めっちゃ話題になってますけど、歌詞とプロンプト入れたら、その、もう曲が完成する AI がなんかできて、そのクオリティがすごい半端ないっていうので話題になってますけど、そういう感じで AI ってまあどんどんその音楽の領域もね入ってくると思いますが、その僕はそういうそのテクノロジーの中でね大事にしていきたいなと思うのが体験なんですよ。でその体験って別にその音楽だけじゃなくて、旅行行ったりね、なんか新しいことするとかね、実際体でその感じる体験ってめちゃめちゃ大事だなと思うわけですよ。でそのアンプシミュレーターとかね、でそのギター弾くっていうのももちろん楽しい体験であることには間違いないと思うんですけど、その真空管のアンプでギターを弾くという体験、これはその AI がね、AI だけじゃないけどそのテクノロジーがどんどん進んで、デジタル的って言うとあれやけど、そういう世界になったとしても、やっぱりそのギタリストのなんかどっかの根っこの部分にはあるものなんじゃないかなっていうふうに思ったりする次第でございます。皆様どう思われますでしょうか。だからね、そのまあデジタルがダメって言ってるわけじゃないし、アンプシミュレーターがダメっていうわけじゃないんですけど、なんかうまく付き合っていきたいなって感じですね。で、前紹介したこのポジティブグリッドのスパークミニですね、これなかなかそのシミュレートというかモデリングの性能がいいので、これ結構使ってます、実は。はい。でこれとなんか真空管1個で、まあ、これはだから小音量でもいい音がなるので、その音出せないとき、夜とかね出せないときとかに使って、で出せるときは真空管、そういう2台使いとかいいとこ取りをねしていくと良いんじゃないかなというような感じでございます。皆様はどう思われますでしょうか。ということで、まあ、真空管というもの自体がですね、なかなか品薄でずっとこう値上げが続いておる中、なかなか新しいものを買うのが大変ですけども、実はですね今日現在、これ公開されるのももうちょっと先だと思うんですけど、だ公開されてる時は届いてると思うんですけど、実はですね、これでね満足すると、あの時言いましたけど、やっぱりねいろいろ見てると欲しくなっちゃいまして、2台買ってしまいました。で後々それはねレビューしていきますので、ぜひこのチャンネル登録して、興味ある方はチャンネル登録して、久しぶりに言ったな、チャンネル登録してお待ちください。ということで今回は以上で終わりたいと思います。こういうね、機材の話をしている LINE のオープンチャットがありますので、興味ある方は下の概要欄からチェックしてみてください。別にお金もかからないし、気使うこともなんもないです。全然話さなくてもいいです。ロム線っていうかね、見てるだけでも全然 OK なんで、興味ある方はチェックしてみてください。では、バイバイ。